どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今回もまたこの小さなウクレレを使いまして、いろいろな曲に挑戦してみましょう。今回はですね、映画のタイトル曲で去年の暮れに話題になってます、あいみょんが作った映画の歌で、体のシーンからまだ燃えてるんだ。これはですね、映画の中で歌われている曲ですね。これまたかっこいい。リクエストもいただいております。歌うのはシン&フーカ。とはいえ私映画見てないんで、ちょっと見に行こうと思うんですけれども、これはあいみょんさんのね、世界観がボーン出てますんで、これはね、じゃあモリモリやりましょう。はい。いつものように2バージョンやります。最初のバージョンは初心者様でもなるべく簡単にできるようにした簡単バージョンやって、ガズレレレオリジナル簡単アレンジですからね、安心してください。後半はかっこいいノリノリロックンロールでガーンといきますんで、最後までご覧になってください。さあ、ウクレレで大好きな曲、弾いて歌う。これおすすめです。楽しいですよ。やっぱり音楽はね、カラオケとかもいいですけど、やっぱ伴奏までコントロールできるんだったらほんと最高ですから、弾き語りぜひ始めてください。とはいえギターとかピアノめっちゃ難しいですからね。ウクレレ簡単です。弦4つしかないし、ちっちゃいし、だからちっちゃいからいつでも持って歩けるんですよ。ソファーのところにこうやって置いといてね、パッとこうすぐ弾いて、このね、気軽さが素晴らしいんでございまして。はい。で、今ご覧になってるガズレレ YouTube チャンネルを見ているだけで、どんどん演奏して弾けるようになりますよ。楽しくできます。はい。YouTube だったらですね、いつでもどこでもスマホでも気楽にできますから。はい。しかも無料。これはやった方がいいですよ、皆さん。で、今からここにね、リンクを貼るんですけど、ここのね、リンク先の初心者リストはここというところにクリックしていただいて、数字の1から動画を見て、一緒にウクレレ触ってるだけで、あら私今できちゃったんじゃねってなると思いますんで、ぜひやってみてください。さあ、リンク貼ります。初心者リストはここ行ってらっしゃい。クリック、開始。いってらっしゃい。そこには私が今まで取りためた650曲以上のありとあらゆる音楽がもうすでにアップロードされていますし、かも全部ウクレレ用簡単レッスン動画ですから、必ずあなたの好きな曲入ってると思いますよ。あらゆるジャンルです。洋楽、最新 J-POP から夏メロから演歌からアニメソングから、ハワイアンからもうほんと何でもありますんでね、ぜひ一回さっきのリンク先の下の方に行くと、曲が出てますんで見に行ってください。さあやりましょうか。じゃあまあ早速、まずはシンプル簡単バージョンの方から、体の芯からまだ燃えてるんだ、やってみます。 1,2,3,4 人生が燃え尽きるまで、きっとこうして叫ぶのさ。
イエーイ。せーの、チャカチャン。はい、シンプル簡単バージョンやってみました。結構盛りだくさん。はい、動画の中のテロップで一緒に合わせて歌っていただくのももちろん素晴らしい。ですけど、次のステップはこのようにノートに書いて自分の演奏だけでやってみる。やってみてください。その時の参考になるようにこれ私のノートをちょっとメモってみてください。はい。これね、この一行はイントロのちょっとね、テンポが違う、ゆっくりなところのやつですね。はい。で、こっから間奏に行って、こっから A メロに入っていきますが、ちょっといつものように、ブロックがちっちゃいんで注意しておいてください。まあ、この辺、ちょっとまあ、A メロまで、B メロまでかな。一時停止しとくんでも、一時停止で見とってください。見とって、書き取ってください。はい。どう見える？ちょっとこっち暗いかな、うん。日陰になっちゃうんだよね、このカメラでね。まあまあ。あの、テロップと一緒に見てもらうといいかもしれない。じゃあ、一時停止で。はい。ですか？コードはシンプル。言葉のやっぱ乗せ方とかタイミングが難しい感じです。はい、じゃあこの辺からサビに行きました。はい。ね、ここら辺がちょっとコード進行が早いところですね、この辺。はい。OK？ で、こっから、ブリッジパート。本当は2番あるんですけど、2番はショートカットしたんで、やりたい方はまたこの歌詞だけ書いてここまで一緒ですからね。で、ブリッジパート。ここがね、早口言葉みたいなところで、これだけ、ここのブロックの大きさが違うんで注意してください。これは、ここの場合はワンブロックでしょ。言葉がいっぱい入ってるから、B メロのところだけドンと広げてますからね。はい。で、この3行が、その最後の、ブリッジパート。で、ここに見てください。サビエって書いてあるでしょ。サビエ。だからもう一回サビをやって、最後は、感想の、ここをやって終わったっていう風になって、まあ、なんとなくこう予想してくださいます。はい。ここにも書いてあるね。最初からこうずーっと演奏してきたら、サビに戻って、感想をやってエンディングで終わりっていう風になってます。感想っていうのは最初のこの、ここのところのやつね。はい。じゃあ、出てくるコード。はい、シンプルです。C、A マイナー、F、D マイナー、G7、E マイナー7、6個ですよ、コード6個。これでね、できちゃうんだもんな。すごい。やっぱ音楽ってすごいですね。はい。で、この6個のコードなんですけど、これはですね、まあ、一応言っときましょう。このガズレレ必須コード。いつも出てくるんですよ。このガズレレ必須コードっていうのはですね、コードっていうのは星の数ほどあるんです。で、全部覚えようと思っても、まあ、無理っていうかですね、まあ、ほんとそういうものなんですよ。なんで、ウクレレ始めたら、まず最優先で覚えてほしいのは、このガズレレ必須コードっていうグループの8個のコードのグループです。これ、以前私がめちゃくちゃわかりやすく解説している動画があります。ここでマスターしてください。必須ですからね。はい。じゃあ、ここにリンクあります。ここのリンク行って、コードは楽しく覚えてくださいね。面白く覚えるんですよ。親戚とかね。いとことか、そうやって覚えてください。見てください。はい。じゃあ、ここからかっこいいバージョンの解説入っていきます。かっこいいバージョンはもう盛りだくさん。まずですね、どうしようかな。リズムからいこうか。基本のビートは8ビートのチャって書いてある。8ビートのチャですね。8ビートのチャっていうのはこんな感じです。チャと言ってます。8ビートのチャ。はい、これがベースになってます。で、見て。疾走ビートって書いてある。これは疾走、どっか行っちゃったら疾走じゃなくて、疾走感満載の疾走ですからね。ちょっと漢字が苦手なもんですからね。はい。8ビートのチャで疾走ビートって感じです。要はガツガツ行く感じです。ドゥン、ダッドス、ダッドス、ドゥン、ダッドス。ちょっと、こう前のめりに、こう、グイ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 、こうね、列車がボーっと走ってるイメージがいいと思いますよ。これロックの曲なんでね。はい。で、ここにどんどん書いてあるんですけど、B メロでは16ビートの落ちる、ビートですね。16ビート。これ16ビート出てくるんで、ちょっとこれ難易度は高いんです。ちょっとやってみましょう、そこ。泥まみれになって、坂道で転んで、それでも遠くへ。はい。これが16ビートのチャ。ゆっくりバージョンですね。これ16ビートっていうのは奥が深い。はい。またどんどん続きましょう。あ、まあ、いや、ここまでで一回、8ビートとか16ビートのチャとかあったでしょ？これはですね、ウクレレでできるストロークの技なんですよ。で、ここのリンクでマスターしてください。このリンク先はガズレレのホームページの一枚で、ウクレレでできるリズムのいろいろな弾き方というページです。あ、綺麗に言えた。はい。その中から8ビートをまずマスター。8ビートができるようになった人は8ビートチャをマスターしてもらって、その後16ビートをマスターして16ビートのチャ。このような感じでやっていってください。これ奥が深いんですけど、一回ものになるともうなかなか応用が効く素晴らしいリズムなんでね。リズムがやっぱり面白い。音楽半分以上リズムが占めてますから、ぜひ体験してください。はい、難しい。簡単ではないですよ。はい。で、で、この後も面白いんですよ。一回、だからさっきも言ったでしょ。ザーッと全部やって、ここまで行ったらサビに戻るんですけど、ここよく読んで。戻った、サビ。戻ったサビ、前半ミュートって書いてあるね。
どういう意味か。ミュートっつうのはね、まあちょっとやってみようか。人生が燃え尽きるまで叫ぶのさ、壊れたギターで。これ。何やってんかと思うでしょ。これはね、ここでブリッジでミュートするっていうパターンのミュートです。最近よく出てくるんですね。これロックではよくあるんですけど、ミュートというとね、左手でミュートしてカチャカチャやるっていうのがあるんですけど、これはね、音のね、響きを止めるんで、コードはそのまま押さえといて、ここの手のひらと、ここのね、ところをここに当てるんですよ。こういう風に、こう当てて、音を潰す。これミュート。はい。ダウンだけでやるの、こういう音。なんで、ちょっといつもより低い位置がね、こっちに来ちゃうんだけど、まあ、この、こっちになっちゃうとね、カチャカチャ言うだけになっちゃう。位置がね、この位置で、ここがポイントですから、ここに、ここを当てるんですよ。ここに当てちゃうと、音がちょっと、全然意味が違っちゃうんです。はい。これミュートでやってみようと思います。これ、結構最近ないやつですね。はい、それやってみましょう。で、あとはですね、あ、そうだ。この一番最初の、人生のところは、すごく大きな16ビートですね。これもフォークっぽい感じ。フォークっていうか、アコースティックサウンドですからね。まあ、この辺もちょっと動画内で感覚を掴んでもらってやってみましょう。あとはですね、結構シンプルっちゃシンプルで、やっぱそのミュート、今回はそのリズムのストレートさっていうか、疾走感がテーマになると思うんですけれどもね。じゃあそんなこと踏まえながら、体の芯からまだ燃えてるんだ。アイミンが作った曲、かっこいいバージョン、やってみる!1, 2, 3, 4。人生が燃え尽きるまで、きっとこうして叫ぶのさ。曲、音量を上げろタコの映画の曲、体の芯からまだ燃えてるんだ、いろいろ言葉が難しいですね。はい、体の芯からまだ燃えてるんだ、やってみました。かっこいいバージョンはすげえロックのスピリット満載でエネルギッシュな感じでできるのがいいと思います。ちょっとね、汗ばんできちゃう、熱くなってきちゃって、はい、皆さんもそんなこの真冬にね、この熱い曲ガーッとやって楽しんでみてください。いや、音楽は本当にいいですね。やっぱりね、皆さんやっぱ音楽ね、聴くだけじゃなくてやった方がいいね。やっぱりね、本当に楽しいです。皆さん、どんどんやってください。家で始めてる人はもういろんな人に教えてあげてください。シェアしてください。このガズレレ YouTube をね、ちょっと一声かけて教えてあげれば、その人もどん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 ウクレレで楽しむことができる。楽しい人がね、増えていったら、ね、いい世の中になりますから、本当に。よろしくお願いします。さあ、ガズレレのことね、いろんな情報あります。ご覧になってください。どうぞ。ほい。
ガズレレホームページご覧になってください。ホームページを見るといろんなこと載ってますからね。ここにリンク貼っていきます。よろしくお願いします。そういうわけでですね、ガズレレイベントの方もどんどん進んでいくわけですけれど、次回は広島、福岡両方とも初登場です。待ってますよ、お願いします。で、まあもちろんこちらの CD、 これね、レッツゴー最高ガズの CD の曲も、その中から何曲かやろうということで、練習しておいてもらいたいということで、ですね、CD のこと全部まとめてここに書いておきます。イベントの情報のところもそこに入れとくんで、ちょっとぜひ見ておいてくださいませ。はい、 CD レッツゴー最高、これはね、ガズレレ仲間集まったらもう6歳と80歳も一緒の曲弾こうと、そういう思いがありましてですね、まあ、ぜひヤノミさん手に取っていただいて、もう YouTube で全部フル公開してますんで、ぜひお願いいたします。そんなわけで、まあイベントもどんどん続きますが、ガズレレ歌本5も出るんだ、おい、ガズレレ歌本5、1月23日発売ですから、まあ今日22日なんて明日ですね。まあまあ、もう本当盛りだくさんのことガズレレでどんどん始まっています。で、とりあえず今年一番の目玉は2019年9月1日日比谷の野音でガズレレ。皆さんスケジュール帳、スマホのカレンダーに予定今すぐ入れておいてくださいね。皆さんステージに上がって歌いましょう。その辺のご案内も近々始まります。お願いいたします。それでは音楽で楽しい人生を、弾ける人はどんどん教えてあげてくださいね。さあ楽しんでいきましょう。ガズレレでした。さよなら、バイバイ。